日が沈んだ後も町全体が熱をはらむような今夏夜に出歩く機会が増えた車を向かわせるのは町外れの街灯や自動販売機目当ては昆虫であるクワガタやカブトムシなどは蒸し暑い夜に活動的になり照明に集まる最近の街灯は、 虫を引き寄せる紫外線を出さない LED が大半だそれでも全く来ないわけではなく場所を選べば見つけられることがあるというそれを聞き急に童心がよみがえった数十年ぶりの虫拾いは存外に楽しい昔は昆虫採集の修行な手立ての一つだった昆虫好きで有名な 解子どもの遊びには虫取りが良いと説く虫を見つけたら筋肉を動かして捕まえ調べ標本を作り考えまた虫を見てといった具合に入力と出力が連鎖し理想的に脳が回転するのだという著書「虫取る子だけ」が生き残る。お盆の晩 川沿いにある道の駅には先客がいた虫かごを手に自販機の周りを歩く親子連れ県外ナンバーも止まっていたので帰省客かもしれない狙った獲物は取れただろうか今はもう都市部の生活に戻っただろうか心躍る山形の夏で会ってくれたのならうれしい